朗読もそうですけど、表現っていうのは、どの程度分かりやすくするかっていうところから、どの程度分かりにくくするかという自分のこの幅を持ってた方が絶対面白い、ね、物事を明らかに伝えたいっていうことと、それからこれストレートに伝えると終わっちゃうよねっていうことがありますよね、はいはいはい、物事、人間の中に、うん、そう、その幅の中で やりくりしつつんですよね、表現する人たちも、うん、絵を描く人もそうですよね。あ、やっぱり ね前言ってた、なんだっけ、ゴッホの、ゴッホのね、ひまわりの絵だったら、あ、綺麗に描こうと思ったら描けると思うんですけど、描いててもね、でもそこには心がいろんな描き方したりするわけですよね。で、何を伝えたいか、何をやってもらって、何を逆に分かりにくくするかっていうところがすごく難しいです、うん、ね、分かりやすさばっかり求めちゃう世の中だけど、分かったって言った瞬間に終わっちゃうことってあるじゃないですか。ありますよね、うん、なるほどね。そういうところを一生懸命やってるんですよ。で、ここは現代朗読全体、朗読というものを通して自分自身を知る。あ、ちょっとごめん、出てくる、多分ゆうきさん。はい、どうぞ。朗読っていうのは普通はなんかこうお話があるとですよ、こういうお話ですよっていうのをこう聞いてる人にこう伝えるっていうのが朗読だと思ってるじゃないですか。子供に本を読んで聞かせることないですか。今はないですね。今はないですか、はい。まあ、そういうことやると、まあ、読み聞かせとかいろんなことあると思いますけど、大体は本の中身をどう伝えようかとか、ね、その意味をちゃんと伝えたりとか、そこにばっかり注意がいっちゃうんですけど。おはようございます。はい。すいません、遅くなります。おはようございます。あさ。失礼しました。それ、本当にそんなものしか伝わってないのっていうところから始めて。お話は確かに伝わるけど、それって表面的なものじゃないですか。なんでそれわざわざ人間と人間がね、そこでこう同じ場所で、別にあのこんなの読むだけだったら、あの、あ、これ楽しい、読みなさいって渡してもいいし、今だと機械音声とかね、いろいろ便利なのもあるから、別に人が読む必要ないっていうこともあるんだけど、でもわざわざ朗読をしたい、自分が読んで誰かに聞いてもらいたいっていう、その心理の奥には何があるんだろうと。そこにはやっぱり自分を表現したい、自分がその本をどういうふうに読む人間かを見てもらいたい、それを受け取ってもらいたい、で相手にも、それを受け取った人の中から多分それは非言語的な反応が返ってきている、そこで非言語的なコミュニケーションが行われているということを我々現代人は全く感受できなくなってしまって、そういう感受性を殺してしまっていますでも非言語的なコミュニケーションというのは、人間というのはものすごい膨大な量やってですね、今この人入ってきた時に無意識にパッとね、顔色見たり、ね、どんな気が悪いのが無意識にいっぱい受け取ってますよ。いつもとちょっと違う感じがするとか、あ、いつもと同じだとか。そういうものはノイズとして排除するという教育を受けてるわけです。そんなとこ見てる場合じゃないでしょって。こんにちはって言いなさいと。あなたの仕事は何ですか、遅刻したのはなぜですかとこういうような意味だけをこうやり取りするわけです、ね、そういうふうな、なんか表面的な社会で私たちは生きてるんですけど、でもそういうことじゃなくて、もっとたくさんの豊かなあのものを、情報をやり取りしているっていうことにもう一回ちょっと気づき直したときに、自分が何やってるとか、自分が今どんな感じがするとか、自分の中で複雑なことが動いている、流動化している、絶えず変化し続けているっていうことに気づいた時に、あ、これすごい豊かな生命現象だ、これを表現すればいいんだっていうところに行った時に、この現代朗読という、ね、ものが今までと朗読とは違ったアプローチとして現れてくるんです。
すごく豊かな世界だと私は思っていてね、それはそのお互いにこれを受け取ってくれる人も、ね、あの表現する人のコミュニケーションとしても豊かだけど、もっとそれ以前に自分自身、豊かな自分自身をこう発見する、ね、面白さがあるよね。朗読っていうのは誰でもできるんだけど今日初めて来たけど、朗読できますよね。本見たら読めますよねみんなもうすでにそのスタートラインに立ってるわけですよ、すべての人が、日本人はそこからもうやってみて、で自分をこう見るっていうこともできるっていう、非常にこう簡単で敷居が低いんだけど奥が深いというね、もうちょっとね、いろいろそれをいろんな人に知ってもらえると嬉しいなと思ってやってるわけです。これでも楽器でピアノ弾いて自分を表現してくださいって言って大変ですよ。すごい練習しなきゃいけないでしょ。自由に弾けないじゃないですか。なるほど自由に弾けるようになるには大変なね練習が必要ですけど、そのぐらいの大変な練習を朗読とか本を読むってことはもう全員やってきてるわけですよ、生まれてから何十年もね、それを使わない手はないですよね。もう無意識に読めますよ多分、字開いたら。それぐらい皆さんもう朗読の達人なんですでも何かが抜けているから、表現した時にね、そういう豊かさが現れてこない。じゃあうちで練習してる時も音楽かけながら朗読したらどうだろう。いいですよ、ね、すごくいいと思いますよ。ただ何もなくて、なんか自分の体見よう見ようばっかりね、うん、今必死になってやってんだけど、うんうん、これ音楽かけながら朗読したらどうだろうと思って。いいと思いますよ。良さそう、うん、さのピアノかなんかこれ、ね、あのその時に重要なあの感覚があって、音楽かけるすごいですよやっぱり、うん、嬉しい少しあの頭が働いてる、こう自分にこうすごく集中するじゃないですか。そう、なんか私なんて全然自分に集中する集中する、自分の体を見るっていう、言うのは簡単だけど、これなんかわかんないけど、自分のなんか外側なんつうんですかね、これ、うん、こっち内側の自分で、なんか外側の自分で2人いるみたいな感じですけど、自分を見ますよね、はい、こうやって自分どんな感じっていうと、なんか客観的にもう一人の自分が自分を見るみたいな感じがするじゃないですか、うんうん、これ集中すればするほどですよ、これなんか外からかもなんか入ってくるんですよね。ここがなんかこうブラックホールみたいになってて、こう自分のこう中にこういろんなものが入ってきてるんですよ。自分に集中すれば、自分が受け取っているものも気づき始めるわけです。あの第一段階の集中っていうのは、これすっごい見て外側のもの全部シャットアウトしてる。そう何も呼ばれても分かんないみたいなそういう集中ですけど、それは本当の集中じゃなくて執着っていうんですよね。読んでるものはどっちでもよくなってきたんだけど、うん、でそういうふうに今度は自分がやってることに客観的に集中できるようになってくると、執着じゃなくてね、なんかこういう集中じゃなくて、こういうああ自分はこういうふうなことやってるっていう、ちょっと客観的な集中になってくると、今度外側のものが自分の中に、あそうか、音も受け取ってるし、今この感じ、空間の感じ、あ外から風がちょっと入ってくるねとか、なんか遠くでなんか鐘が聞こえるとか、車の音が聞こえるとか、それ自分が受け取ってることにも気づくんです。うん、自然にね。でも集中は、それは集中して入ってくるのを気づくんですけど、そうじゃなくて、普通あのそういうことに気づきましょうっていうと、こうやってなんかそこ側に聞こえるかなってこう情報を取りに行こうとするでしょ。そうすると自分見れなくなっちゃうんですよね。そう、うん、でここ難しいんですけど、自分を見ることと外から入ってくるもの、自分が受け取っているものをこれ同時に気づいていく必要、うん、これこういう流れが生まれるわけです。流れてるんですよ全部情報が、外からも自分の内で起こっていることも全部自分の中に、これ、あのこれ古
フローっていう状態です。